のが見えてます。あれは誰でしょうか。ちょっとブルーっぽい機体に見えるんですが、どちらさんですかね。飛ばれてますね。はい、本日9月3日、日曜日、現在もう昼真っ只中、お昼頃ですね。ここ瀬戸内町大遊山エリアです。さあ、確かに今きついぞ。今6メーターぐらい入ってる。この時にドスッと乗せれたらいいんですよね。強引に使わないと。うわー、上がれですよ、一気で強引にキュッと上げたら、その上げた先は強風が入ってる。ほら、こんなんですよ。落としちゃう。すげえパワー、すげえパワー。こんなことになっちゃう。はい、出ました。ちょっともう撮影間に合わなかったですけど、さすがさすがさすが。ナイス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 。うん、ここから出れる。お、ナイス。風の方は依然と強いまんま6メートルからで、雨がこれ上げてますよね。すごい。ほら、テイクオフです。原さん、今高さどれぐらいあるんですか？やばかったですね。ですね、見とってヒヤヒヤしてました。あ、おったおった、見えたわ。高いとこやっぱキープしたまんまいってるわ。さすが、もう雲の中入っていくのか。